どっちにしろなんかこのサブロスさんぐらいだったらカンパスでもいいもんな。おでもマックスにした順目だもんこれは。うわバカだこんなバカな横あっルイジでしょ
ぱり持ち越せ。だって、だって、あれ、あ、そうか、そうか、そうか。ということは。それかな、ちょっと心配と。もう、そう、心臓、心臓。やばい、やばい、やばい、やばい。こっからペオとしてはないよ。あ、でも、運送とか聞いてくれば。運送聞いたらペオとしてるね。そう、そうだね。とか老僧的とかでも変になるかも。そうね、あ、ねえ、あれ続いて、ね、これ、リャンバンズ引いたの何？シャンポン？シャンポンリーチな気がします。シャポリ？まあ、3層2枚切れるのでシャンポンリーチですよ、ね、ということは、流局で終わりそう、うん、あれ、なんかあれイシャンテンじゃない？はい、何が2枚切れ？ちょっとやっとくか。あれ、あれ、三品も三万もなんかさ、ちょっとだけ良さそうな。あ、これどうするの？これはリャンゾーじゃないの？パクだけど。じゃあリャンゾーだ。どっちも打てる。リャンゾー打たなきゃって感じか。想像。リャンゾーも打て、リャンゾー打てんの？いや打てない。打てない。まあ、うん、自分の手数を考えて。どうせ三層で信用できないなら全部打たずに関運送とシャンポンだけでっていうのは。ペウツツはあんまなさそうだな。そうだね。リャンゾーかマンズ抜くか。さあ、伊達の決断は決まりません。うんうんうん、抜くもあり？リャンゾーだ。まあ、なんかこう、これがいい気がするな、ね、確かに。うん。ドアートの差になってる。俺が欲しかった3番。きついんじゃないの？まだ現状3着まで。うわー、すげえ。怒りのボタン。あ、これはかん、しないの？お、忘れてた。かんしないよって、うん、なんか意味ないもんね。うん、うん、あんまり、テンパってるかもね。うん、うわー、最悪なんですよ、これ。うわ、待ってくれ、待ってくれ、待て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 。2曲ですよ、2曲でトップになってことですからね。まあ、最悪打つもんね。入りました。はい、ありがとうございます。はい、僕はそうでた。乗ってる、乗ってる、乗ってる。まあ、伊達ちゃんだもん。いや、本当だね。伊達ちゃんだもん。それ乗ってるよ。怖い。本当に怖い。なんなの、いつも。なんなの俺、なんだったらシャーかなって思ってたもん。ほら、ほら、もう。オーバーキルね。こんな乗ってるのよ。あの、伊達ちゃんが今日は苦しい日かと思ったら、すいません、すいません、俺はもうあれ絶対裏裏だもう予言者にすごい。いや、だから残りつも2回、あれ、これ積もれないパターンあるんじゃないかなって一瞬よぎったけど、うん、そんなわけなかったっすね。七山だったからね。あのリーチ七山だから、3000独占がまず七山の時点で裏裏よね。